シャドウバース。私がサポートさせていただきます。私がサポートさせていただきます。こんちは、今日はコッコロを採用した結構上位ランカーが使ってるねアマツエルフというものを今日は紹介していくんやけども、まあコッコロの追加によってね、まあハンドのソースというものをこう促すことができるということで、まあ基本的にユニオンバーストで使うことは 100% 多分ないと思うんやけども、まあドローソースとしてね、ハンドの枯渇をこう抑える働きをするカードが、まあ、追加されたと。それからまあスピリットサンシャインはフェアリー2枚を手札に加えると。ただナテラの退治が今回採用されてないので、まあ下の効果というものはあまり関係ないと。で、新しく追加されたカードのハンマーモンキー、3コス22の疾走カードで、エンハンス6と9で、まあ、1体ずつ召喚する能力があると。まあ疾走を持ってるんでね、最後の詰め手の手段として、決めに行くカードとしてまあ入れられていると。で、まあ全環境でアマツエルフってティア1取ってて、まあ正直みんなに嫌われてるカードやったんやけども、まあ時間短縮でこう盛りたいとか、まあ基本的にこう5ターンキルとかもできるし、やっぱ時間の効率を意識する人は、まあアマツを回してね、もうバンバンポイントを盛るのも、まあありなんじゃないかなと思います。特に序盤にアマツ来た時の最強さは本当にどのクラスもやっぱ返せないという動きがあるから、まあレジェンドカードもね、アマツとコッコロだけなんで、もしあのエルフ一択のエルフ一強でエルフ信じてる方はね、ぜひアマツを使ってみればまあいいんじゃないかなと思います。で、この動画がね参考になるとか、面白いなと思った方はぜひチャンネル登録と、高評価をね、よろしくお願いします。さあ、まあ現環境最強かな、ウィッチに遭遇していく。まあこのウィッチに勝てる構築っていうものが、まあ今の環境にまあ必須のまあ、デッキのまあ、欲しいところにあるんやけども、まあこれアマツが今引けてないんやけどもね、コッコルとかでドローしながらアマツまでこう見ていくというような動きができるんで、私の方が大人なのさあ知恵の光、もうガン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 削っていくからね。スピリットサンシャインか、まずは1点目。さあコッコロちゃんで私がお手本させていただきます。これ対空射撃来たのでかいね。アマツが引けなくても、まあ新鉄圧年砲とかでまあ勝つという卓があるからね。まずは1点目、甘いんだよ。まずは2点目、対空射撃を一本、私にお任せください。スピリットサンシャイン一本で新鉄だと1枚売ってしまうか、まあ問題ないと思うよね。まあ1枚売ってしまって、もうガチガチのね、大きなスタッツで押していけばいいから、まあとにかくまあアマツは最強ってことやね。狂乱に咲く妖精の剣、まずは1点目。まあフェアリーは1枚置いちゃっても良さそうやね。ここでもうちょっとコッコロ展開して横展開意識して、まあ2枚ドローしていくか。はい、まあフェアリーなんてものは腐るほど出てくるから、まああとはもう新鉄で決めていくと。まあ松引けなかった時にまあ新鉄で決めていくって感じやね。まあ松エルフはやっぱり本当にもう嫌われるデッキやけども、やっぱりそのポイントを盛るって考えたらね、やっぱりまあ最強のデッキなんでね。まあ正直クオンなんて出してる暇すら与えないよ。さあマナリアの偉大なる研究、おっと盤面残していく、甘えるなよ。だったらもう生かしてもらうか。まずは1点目、痛いな嫌いなな、はい、まあ基本的にまあクオンは出す前に終わるかな。まあウィッチを借りたいって人はね、ぜひこのデッキ使ってほしいね。あのアマツがいようがいまいが新鉄圧連邦来た勝ちやし、もう盤面の手札見てください。6、7、8、10点、次リーサル見えてると。しかもプレイ枚数2回稼ぎはまあ守護置かれても愛の奇跡の野獣ね、野獣出せば勝てるから、まあ処理しながらっていう動きもできると。さあウィンドブラストでフェアリーの方を除去していく、そしてまたウィンドブラストだがな、まあ何のカードを出そうがウィッチを簡単に買っていく。ああ楽しいね。ねえ何して遊ぶの、ねえ何して遊ぶの、ねえ何して遊ぶの、うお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 こけこっこ
あい。こりゃひでえな。これはひどいわ。さあ、ネクロマンサーかな、確かミヤコちゃんっていう名前やったような記憶があるんやけど、まあネクロだろうがエルフだろうがもう何のデッキだろうが、まあアマツエルフの前ではまあ無力よ。まあアマツが引けなかった時にまあどういうプレイングするのかっていうのが重要なんやけど、いや結構相手可愛いねミヤコ。あんまりこれなんか使ってる人おらんけども、まあ今回リーダースキーみんな当たったんかな。人里水彩が食べるのが俺が野菜生活をしたいんだ。これまた新鉄圧連邦で勝つパターンになんかなりそうやね。さあ新鋭の脅威でしっかり処理していく。だがな、私にはフェアリーが3枚回収できたんだよ。おこっころ引いた、いいね。導きの中にお任せください。まあコッコロ戻して対空でドロスを見てアマツ引くのもありやし、もう次のターン新鉄打っちゃっても、ワンチャンありって感じやね。ソウルコア、おーおお。さあフェアリーウィスパラー拾っていく。まあウィスパラー展開して今日も森は平穏ね。でそういくんやったら、あーでもまあさすがにないか。まあこうやなべちゃうか。私の方が大人なの。まあ盤面ロックにはなるけども、もう次のターンまで残ればどちらにせよ失踪みたいなもんで、顔に行ければそれで十分なんで、もう強気にここ展開していくか。さあバーニングショットからの激辛料理だが、盤面に3体残ったということは、おコッコロ2枚目か。あここはもう新鉄圧連邦一本、まずは1点目。まあ結局アマツが引けなくてもな、こういう勝ち方ができるから、まあ新鉄圧連邦の追加によって本当にエルフっていうのは強くなったなってすごい感じるよね。でしかもこれ次のターンにコッコロ2枚ドローするっていうのも、見えてくると、おチンシュンジさん登録ありがとう。あの今これ動画撮ってるんやけどね、もしあの皆さんこの動画面白いなと思ったらね、ぜひあのチャンネル登録、よかったらお願いします。もしかしたらこの放送中に、放送っていうか動画のね撮影中に登録してくれたら、あのもしかしたらこう画面にね、あのそのチャンネルの名前が映るかもしれないっていう。ブロードマードセナリーってことは機械バンプに、まあ、毛が生えたみたいな感じか。だからその程度のデッキで私に勝てる。プリンプリンプリンだって。小賢しいで、甘えるなよ。まずは1点目だが、失踪カードはたくさんあると。さあそれ拾っていく。はい一本、はい二本、二四六ハート、はい勝ちました。まあこれがね、まあマスエルフっていうまあデッキなんやけど、まあこれが面白いか面白くないかは別にまあさておき、まあ MP 盛りたい人はね、まあ練習したらこう上手くなっていくから、自分別に上手くはないんやけども、まあすごい強いデッキやからね、気になる方はぜひ使ってみればいいんじゃないかなと思います。知らしめ